の者に力を。の者に力を。どうしても覚悟しなさい。
の力よ。負けるわけにはいかない。かの者の傷を癒したまえ。成長を実感しますね。無念。霊気を集え。諦めたらどうだ。
また強くなっちまったな。こんなはずでは。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者に力を。そんなバカな。ガッハアルバート！アルバートはいるか？ここにおります、王子。来てくださってありがとうございます。九死に一生を得ることができました。大丈夫か？遅くなってすまぬ。